小鳥の成長物語。小さな卵から生まれた小鳥。初めはわずか2グラム。3日後、体重は5グラムに。まだ立ち上がることはできません。8日目、ついに小さな羽が出てきました。12日目、足に立ち上がる準備が整いました。成長するにつれて羽の色が変化してきました。30日目、ついに元気に飛び回る姿が。この小鳥の成長は愛と希望の象徴です。